デンソーアイリス高田真希選手です。まずはチームのコンディションはどうですか？そうですね、いい時もあれば悪い時もあるんですけど、やっぱり、今まで少し悪い時間帯が長い試合が多かったんですけど、少しずついい時間帯も出てきたのかなって思うので、そのいい時間を、どれだけ伸ばして、試合の中で自分たちのプレーができるかっていうのが、大事になってくるかなと思います。チームとしてのこう持ち味っていうところはどういったところがありますか？やはり自分も含めてインサイドがしっかりいるのと、とひまわりも怪我から復帰し始めていますし、まあ、ガードも、シューターも、まあ、去年通り揃ってきたかなっていう、ようやく揃ってきたかなっていう感じなので、どれだけコミュニケーションを取ってやれるかっていうのが、大事かなと思います。まあ、今日の試合はプレーオフに向けても非常に重要な試合になってくると思うんですけれども、富士通レッドウェーブさんに勝つためにはどういったところが課題になりますか？いや本当にスピードあるチームですし、インサイドも大きい選手いますし、とにかくディフェンスを頑張らなきゃいけないっていうのが、一つと、あとどれだけ自分たち のオフェンスの面でバスケットができるかっていうのがすごく大事なので、自分たちもしっかりリバウンド取って、そこが早い展開に持っていけたらいいなと思います。高田選手はどんなプレーで、こう会場を沸かせてくれますか？でもとにかくゴール下でもミドルシュートでもしっかり点数決めて、あとはディフェンスをしっかり、やっていきたいなと思います。何点ぐらい見せてくれます？20点ぐらいはいきたいですねじゃあ試合に向けての意気込み、最後に一言お願いします。はい、今日大事な一戦だと思っていますので、チーム一丸となって戦って、まず一勝目指して頑張りたいなと思います。ありがとうございました。